1番線に上り列車が参ります。危ないですから白線の内側へ下がってお待ちください。まもなく1番線に上り列車が参ります。危ないですから白線の内側へ下がってお待ちください。
に1箇所です。お客様にお願いをいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話をお控えください。また車内は全て禁煙です。ご協力をお願いいたします。次は石打ちです。なお電車のドアは半自動です。お手数をおかけいたしますが、ドアは手で開けてお降りください。16時12分発快速シーハイル超越石打ち